JT5. 次は辻堂です。The next station is 平塚 JT11. まもなく大井オレンジは右側です。The next station is 早川 JT17. ホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is 根府川 JT18. ご乗車ありがとうございました。熱海です。迷惑行為を受けたり見かけた際は、駅他にボタンを使用まではしなければならない。We are stopping at Fukushima. Doors on the left side will open. 次
中目から浜松行き長松をお伝えいたします。
今日も JR 東海ご利用くださいましてありがとうございます。この列車は新快速大垣行きです。お願いします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。次は岡崎です。この列車は大号を出ますと次は刈谷に停まります。次に停車いたします。普通列車2分機12時50分発着きました成田ホーム5番線。特急ランキ5号機勝浦駅12時58分発12番線です。お忘れ物ございませんようお気をつけください。まもなく名古屋です。ご協力お願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様のご迷惑とならないようお願いいたします。駅及び車内への危険物の持ち込みが禁止されております。次は尾張一宮です。まもなく終点大垣です。13時42分発1番線から発車いたします。
18切符です。はい、ありがとうございます。どうも。5番線から発車いたします。方面、普通列車、マリブラ今日も JR 東海をご利用いただきましてありがとうございます。
Departing at お願いします。18切符です。あ、はい、ありがとうございます。どうぞ。